はい、というわけで、だいぶ間隔空きましたが、帰ってまいりました。試合の様子見ていきましょう。こちら予選 G ブロック、予選 G ブロックです。ドル選手、ルーシア選手ですね。さっき F ブロックのドルさんが来てたのでちょっと間違えちゃいました、すみません。ルーシア選手のメタナイトおよび、カタカナの一人選手の、クラウドの試合となっております。で、まあ、じゃんけんの結果お互い、このライラトというステージにやってきた感じですね。今回は、プププランド抜きのエボルールで進んでいきます。で、終点化ステージがなしで、終点化ステージを選んだ瞬間に、失格という、厳しいルールになっています。あ、違う、終点化ステージは選んだら失格ですねというルールになっています。皆さん気をつけてください。ステージはちゃんと自分で把握しましょう。で、クラウドというキャラクター、下向きの攻撃でかなり強めのを持っている、珍しいキャラクターではあるんですけれど、あ、今みたいに、確定つなげられてしまうと、クラウドといえど上に飛んでしまいますね。まずはシャトルループでルーシア選手の1ストック目先行です。で、マウント出して、空中後ろ、これがきつい、当ててルーシア選手のペースになっていく。つながるぞ、これは上投げからの空中ニュートラル。今のは、一人選手が外に逃げるのを読んでの空中ニュートラル、メタナイトの空中ニュートラルだったんですが、メタナイトは、あ、違う、クラウドは実際内側に逃げてきたため、まあ無難な展開につながりましたね。で、まだ掴んでルーシア選手のペースは続き、画量転生が出ていたぞ。まあ、一人選手今違うと主張しているんですけれども、何にせよルーシア選手の1本目です。これは G ブロック敗者側です。敗者側ですので負けた側がここで消えます。敗者側か、ちょあ、勝者側で、あ、ありがとうございます。勝者側です、すみません、勝者側でした、ありがとうございます、ありがとうございます。勝者側2回戦です。結構今かなり無理して進行進めておりますので、このブロックはデラックスプレイヤーも多くて、進行が敗者側も映しているので、結構皆さんぜひ気をつけてご覧になっていてください。僕が結構間違えることも多いので、指摘してくださればと思います。よろしくお願いします。で、まあ、配信台1人しかいないので、トーナメント確認、名前入れ、およびちょっと喋るのも1人でやっています。よろしくお願いします。まあ、クラウドは重さ変わってくるところが、まあ、有名なところですね。リミットブレイクしているクラウドは挙動が変わってくるので、こういったメタナイトプレイヤーはさぞや肝を冷やして普段からトレモンしていることだと思います。あ、リミットブレイカー攻撃、撃墜に当たらなかったが、ガードがまずいんじゃないのか。ルーシア選手のシールドちっちゃくなってますよ。さあ、そして一度かけ外に出る。この間にルーシア選手シールドが回復したんじゃないか。回復している。掴んでからの一人選手崖を掴む、崖上の展開、ジャックをダッシュ A で勝って、ここは何も起きない。お互い自利品だ。おっと、外に出して一人選手のペース、ここでリミットを貯めたいが、メタナイトは足が速い、空中での足が速いぞ。追いついてきてしまって、意外と入らない。クラウドの空中ニュートラル、バスターソートが長くて、ジャストシールドしてもルーシア選手が、後隙を枯れていない状況ですね。またリミットブレイク破攻撃、シールドを削っていく。ルーシア選手にプレッシャーがかかる。グリコ飛びすぎる。ここ大阪ですからね、結構道頓堀に近いんで、冗談抜きにグリコが
あの聖地となっている戦場ではあります、この KSB2016。 さあ打って変わって第2試合目、1人選手が1ストック目の先行、ここ終点というステージ。もう今のは怪しいんじゃないか。まあしかしここはクラウド使い、崖は漏れなく掴んでいきます。これはリミットを消費しての復帰、グーリコ強気の上がり方、弱でダメージを入れる。さあここは膠着していると大丈夫か。さあまたダメージ入ってしまう、ルーシアセンス 41%。 早めにクラウドを処理したい。クラウドはだいぶほかほか溜まっているぞ。竜巻ダメージを優先する、撃墜か。メタナイトスカイっぽいことをやってきた竜巻で撃墜。さあ動きながら攻撃判定を出せるので、着地狩りにはもってこいの技だったんでしょう。それが撃墜になるならば、まあおあつらい向けですね。さあこれは抜けられないぞ、抜けられなかったぞ。しかし最後の、最後はつながらないのかな、多分今のは。でここは掴んで飛ばして、次は空中前、ルーシア選手崖で待つ、悠々と待つぞ。クラウドこれで受け身が取れない、ルーシア選手大逆転、横 B で崖、あれ受け身取れないんですよね、いつ当たったかわからないから。一人選手がはめられて、試合終了です。